するしかね。それはあるとね、高いとこ今日も公開でそのままあると。昨日6時までに来た人で、18時まで。ほら、俊太郎が6時に決まって、今日がもう7時半ぐらいから始まってね。じゃあ後から行っていいの？残念でしたね。でもいろいろある。